戦国武将機構鳥居シネマ、ここはですねシネモンがまあ貼り付けになった場所と、いうことで、まあ、この絵図というか絵柄はよく見て知ってる方がいると思いますけども、まあ、貼り付けになった場所っていうか反対側なんですけどね、向こう側の道路の方から入ります。そこにあの石碑とかあってですね、要するにこちらが、長篠つまり徳川方で、貼り付けがここから見えるわけですよ。川を挟んでこのように、あ、向こう側、まあ、これ後世整備された碑があるんですけど石碑、まあ、このような形で貼り付けて、要するにこっち向きじゃなくて逆ですね、川の方を向けて、要するにあの武田方から見ると、まあ、こちらから見るとこういう感じですけど、武田から見ると背中で、要するに徳川方に、こいつを突きつけたという感じで、こちらから見るとこのように十字架で、まあ、貼り付けの刑ですよね、まあ、それに至るまでの刑っていうのがあるんですけど、そのここから見れたと、まあ、全体から見れたと思うんですけど、よくドラマなんかでもね、シネモンが貼り付けになったところを映してる場面がありますけど、まあ、詳細についてはですね、まあ、ここですね、まあ、5月14日、まあ、決戦がさっき5月21日って言ってたんですけど、まだ1週間前の話ですよね。要するに武田軍来たると、もう完全にここを包囲して、それこそアリも這い出せないような感じだったんですよ。それをどうやって抜け出したか分かりませんけど、川を泳いだっていう話もありますし、ここに書いてありますね、シネモンがこの辺りで川を泳ぐ、この合流点のところはですね、まあ、淵みたいになってて、今でこそ平らなんですけど、まあ、水泳の選手のように本当に潜って長時間しないと上から発見されてしまいますから、まあ、そんなことに長けていた人なんでしょうかね、よく分かりませんけど、で川に置いて鳴子をつけた網っていうのは、あの網があって、まあ、魚じゃなくてこの場合人なんですけど、かかると音が鳴るんですよね。そういったものもうまくくぐり抜けて下流に向かったわけですよ。でここには書いてないんですけど、新城市のところにあのスネモンが、まあ、逃れて川から上がってきたと、上陸っていうところがあるんですよね。でそれで、まあ、岡崎で走ったわけですよ。でまあ、当時はまだ、遠い遠い道のりをですね、歩いて走ってまた馬っていう状況ですから、丸一日がかりでしょうね、まあ、ドラマなんかでも描かれてることあるんですけども、まあ、ちょっとどうでしょうね、その奥平の殿様へ、の絵の忠義ですね、それを果たすために命を懸けたと。しかもスネモンすごいところは、その連絡をして後ですね、またここへ戻ってきてるっていう、それも無謀というか、よく戻ってこれたなと。でただ戻ってきたんですけど、途中で捕まって、どこで捕まったのかはちょっとここには書いてないですけど、まあ、その援軍が来るから、徳川方安心してくれとみんなを勇気づけたわけですよ。ところが捕まってしまって、まあ、それを言わされたっていう話もあるんですけどね、逆に来ないから、勝頼公武田方が、それを否定しろと、もう援軍が来ないから諦めて開城しろぐらいに言ったのかもしれませんけど、ちょっとその言葉もねここには詳しく書いてないですけど、まあ、援軍が来ない城を開け、武田軍を、熱くもてなすと、まあ、そういうふうになんかね言われて、まあ、中には家臣になれと、人に裏切らせておいて家臣になれっていうのはちょっとこの方には無理だ